はぁ、着いたね。中部空港着きました、はいはい、着きました、着きました、無事に着きました。さあ今日は楽しみが始まるね。始まるね、楽しみやね。さあ今からスーパー行くの？何すんの？料理。え、いやマジでやんの？やるよ。それは面白い。そう、今から1軒目行くところが、うん、あのママが痩せたい、でそれプラス私に何か一品時間があったら作ってほしいっていうの書いてあったから、ああそうかそうか、そう痩せたい料理作ってほしい、うん、あじゃあもう筋トレ飯作ろうみたいな。お簡単にできて、うん、美味しいやつ、はい、そら最高やね。作りましょう。さあこの突撃旅楽しみやね。楽しみ。もうあんこは愛知県やな。いらんもんばっかり見てしまいますよね、主婦ね。はい、愛知の大葉、はい、ゲットです。イエーイ、はい、イエーイ、はい、梅干しどうしようかな。カツオ、シソ、まあシソやカツオでいこうか。じゃあカツオや、はい、はい、ゲット、梅干しゲット。本場の赤味噌、あ、なんかもう名古屋って感じ。味噌だれ、味噌だれ。これをな、とんかつの上にかけると、味噌かつ。そう、味噌かつになるわけ。うん、お土産に買って帰ろうか。はい。これも熱入ってるけど、まあいいや。はい。ささみ、ゲット、うん。明日、2軒目で行く方が、うんうんうん、子供たちが食べないと。うんうん、で2人が食べてくれるメニューを教えてほしいって言ってて、うんうんうん、知ってる、私1歳児と2歳児が食べるメニュー、なんなん、それはねこれですわ、うん、これですわ。ママが頑張って作るより、はい、熱々のご飯にこれ湯煎もかけずにそのままジューってやるんですよ。ほんないい感じに冷めてね、うん、1歳児2歳児カレー大好き、これ、うん、焼けとった、もうほぼほぼみんな経験上食べるよね。うん、うちもいっぱいある。これ明日の人にプレゼントするから、うん、これ買っとく。ああ、そうもうね、ろくに食べへん時代はね、一生懸命作ったらね、うん、もうねはぁってなるんですよ。だからね、もうそういう時はね、もうしっかり食べるようになるまでね、これで十分なんですよ。毎日これでいいんですよ。ああ、気持ち楽やな。私よく使ってるのがこのシリーズ、こうやつ、これに、玉ねぎとか、人参とか、ベーコンとか、ニンニクとか、バーって炒めて、で、炒めたところにこれをビューって入れて、で、それをパスタにかけると、材料ちょっと足して、もうこんなんで十分ですよ。牛乳と小麦粉と卵ととか、そんなもう時間かかるんでね、こういうの上手に作ったらいいんですよ。レトルトのやつ。ちょっと足してあげたら、いろんな具材を。それで十分一皿になるし、でまあそんなに時間もかからへんから、食べてくれへんでもイライラしないんですよ。で子供基本こういう濃い味のやつ好きやから、味付けが濃すぎるかな、大人と一緒のやつはとかってみんな言うんですけどね、いずれ食べるんやし、とりあえず食べてくれたらそんな神経質にならなくて大丈夫なんで、はい、こういうのねどんどん使っていったらいいと思いますよ。はい、さあ着きました、よしほさんち。はい、スーパーで買い出ししてきました。はい、そして、私のエプロンがここに入っております。これなかった。完璧。これなかったらテンション上がるかな。では髪の毛くるゴム。よし、行こう。行こうか。めっちゃ楽しみやね。もうすごいウキウキすんねんけど。いや、訪問って久しぶりで、私ずっと母子訪問でいろんなお家で待ってたんよ。あ、そうかそうかそうか、そうやな。そう、1日にね、うん、多い8軒ぐらい、うん、8軒ぐらい、いろんなお家に回ってて、うん、訪問ってすごい久しぶりで、何年ぶりやろ、8年ぶりぐらいかな、8年ぶり、うん、うわ、やこれ、なんやこれ、これあれかな、結婚式の時のやつを出してきてくれたんじゃん、2018年7月14日結婚おめでとうございます。おめでとうございます。おめでとう。ほんでなあ、子供生まれてさ、そうそうそう、な、うん、うわー、すごいなー、すごいなー、一緒に乗せた、郵便です郵便やのに、何こんな爆笑されてんやろ、よく分からない、郵便やのにこんばんはこんにちは、ありがとうございます。
らしいですか？もちろんです。こんにちは。お邪魔します。お邪魔します。ありがとうございます。使ってます。あどっかで見た。山口魔本やこれ。使ってもらってるんや。もうありがとうございます。めちゃ愛用してます。ありがとうございます。ありがとう。はい、じゃあお邪魔しまーす。綺麗なお家やな。ねえ、いやいや、めっちゃ綺麗。めっちゃ頑張って掃除した。はい、はい、はい、ですよね。でもね、こんなことでもなかったら掃除したいんですよ。本当そうです。そう、11月やしもね、大掃除の時期ちょっと早めに、もう今年綺麗ないい気分で終われて感謝して。お土産まずね。お土産からね。沖縄そばでございます。定番でございます。で、私は沖縄そばをプレゼントして、味噌煮込みうどんを買って帰ります。はい、これね、はい、黒糖でございます。はい、ちゃんとサイン入りでございます。これ食べられません。はい、じゃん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 。はい、どうぞ。ありがとう。ありがとう。待って、ありがとうございます。料理しながら喋りましょうか。あ、そうやね、はい、それがいいね。よし、じゃあ準備させていただきます。はい、よし、ありがとうございます。カメラ触りたいか。めっちゃやめてよ。では、いろいろ買ってきましたので、はい、ちょっと子供向けではないけど、しほさんが痩せたいって言ってたから。痛いです。さんもね、やばいですよね。もうね、なんじゃこりゃみたいなやつね。もう15キロ行って戻ってないですね。いいのね、別にね、そんなんで愛情変わらんしね。もちろん、もちろん。はい、お邪魔します。はい、お願いします。失礼いたします。夢のようだ。いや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 、もうめちゃ、キッチンもほんまめっちゃ綺麗にして。いつもこれキープしとかなかね。いや、ほんとにね、なかなかね。いや、めっちゃ嬉しいわ。なんかこういう、なんかいつもと違うキッチンで料理ってすんげーテンション上がる。緊張しますね。さあ、まな板。あ、まな板。さあ、手法動け、動け。これね、今日作る料理は、まあ、料理というほどの本でもないんですけど、ちょっとめっちゃ入ってるんで、これ、これ食べれる？あ、大丈夫です。大丈夫です。じゃあ、余ったらもう食べてください。ありがとうございます。料理というほどのものでもないんですけど、私今筋トレをやってて、はい、ほんで、まあ、極力健康的な食生活を心がけていて、はい、で、もうピャッてできて、はい、で、もう高タンパク、低脂質、低脂肪みたいな、これよく作るんですよ、私。本当ですか？はい、まあ、そんな大それた料理じゃないんですけどね。子供たちは食べない？子供たちはね、小学生以上はすごい好き。でも幼児は、何これ。どんなん作りますか、子供たち。でも本当、基本同じのしか食べないので、うんうんうん、野菜はブロッコリーか人参だけ、しかも茹でた時だけ。味がついててもブブーみたいな。あ、でも単品で出して食べる？あ、単品で食べてくる。あ、そうなんや。味をつけても逆にダメなので。で、野菜はそれで、で野菜はもうそれだけ。ご飯は上の子は、うんうんうん、ご飯は上、下の子は何でも食べてくれるんですけど、まだちっちゃいからね。まだちっちゃいから、だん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 食べてないですね。わかります。で、たらこほぐします。はい、では、はい、たらこほぐしました。はい、梅干しもほぐしました。そしてしそでございます。はい、さあ、ほんで、ラップ、あ、ラップ、はい、ラップほいで、包丁、包丁、はい、で、ささみ開くのってやったことあります？そうこういって、こうやって、こう。はい、大体でいいです。大体でいいです。生地を取りすぎた。そうやな。まあ、いいわ、開かへん。まあ、こんな感じで、はい、よし、じゃあもう一本。はい、ほんで、こうやって3本ささみをこう並べて、うん、ちょっとこれ隙間空いていけるかな。で、この上にもう一回ラップをはい乗っけてください。はいはい、はい、で、本来は多分美しくやろうと思ったら麺とかを伸ばす麺棒とかでこうやるんですけど、うん、私は面倒くさいので手です。これで平らに潰していきます。さあ、じゃあちょっと、はい、
憎しみを込めて、いろいろ細かいところをこの野郎みたいなのにちょっと叩いてる。こうします。ちょっと待って、ちょっと待って。嘘はね、ちょっと待って、しほ、ちょっと落ち着け。そんなにいろいろある旦那に対して。かわいそう。いや、いい旦那さんやね。いい旦那、いい旦那です。ね、今もこうやってね、子供抱っこしながらね。ね、すごいね。いい旦那です。じゃあ、ここにですね、はい、じゃあ、しそをベベベベベって、はい、置いていってですね。で、ここに、じゃあ、たらこからいこうか。はい。たらこをこう、べーって。あ、あれべーって。何もね。入れた方が美味しいんだね。これは通店になかったのに、さっきスーパーに行ったら、あ、海苔もいいでよって言って、よし、はい、はい、で、たらこを、はい、じゃあこれをこう、うん、くるくるくるって、うん、これたらこ入れすぎやしな、これはみ出る。うまい。これギューってやったら、うん、レンジでチンするんですけど、パーンっていくんですよ。なので、うん、ふわっと、まあ、包み込む、ふわっと、はい、なんか耐熱容器、何でもいい。はい、からです。何でもいい。何でもいいです。私はもうこれでもうチンするだけなんですけど、味付けもなし、これ。味付けもなしですか？これだけ、これだけ。はい、じゃあこれと同じ、はい、今度梅干しバージョンいきましょう。はい。はい。じゃあこの料理ね、うん、なんかめちゃくちゃ簡単なんですけど、はい、結構なんか男性陣にすごい評判、おいしい、これ。こんな初めて食べたとかで、こんな簡単な料理を言ってくれて、皆さん。ぜひおすすめ。はい、作ります。うわ、ほんと、でもこれ私にとってのは手込んだメニューですね。え、マジで？ほんまに？はい、じゃあこれもほぼほぼ完成。あとはこれレンジでチンするだけです。レンジはどこだ？レンジはこれです。はい、待って。ね、600ワットで2個やから5分ぐらいかな。多分、わからん。600ワットで5分。はい、じゃああとはレンジにお任せして、じゃあ片付けながら喋りましょうかね、はい。男の子2人大変ですよね。3歳1歳って一番大変だと感じるね。本当ですか？わけわからないじゃないですか。で、仕事も復帰したので、もうてんやわんや。そうかそうか、もうてんやわんや。でも、もう仕事もミスばっかするので、もうそれでもガーッと下がるし。そうやね、怒られたばっかり。そうやんね、なんでこんなできないんだろうっていう。当たり前ですけどね。で、子育てしてる時のママの頭の中って、うん、その子育てに特化したことに集中できるようにできてて、他のこと全部もうパーって抜けるように仕組まれてるんですよ。それがこう子供のことも見えて、他のこと細かいことも全部目配り心配りできるような脳やったら、子供って育たないんだから。育たない。そう、育てられないの。見えなくなるの。こんなこと分からへん。え、こんなの、なんでっていう、うん、いうようなことやりませんだね、さ。男性はそうなんですよね。うん、でもママは絶妙に動くじゃないですか。うん、なんかニュアンス読むし、雰囲気察するし、うん、あ、多分これこうやな、みたいな。うん、あ、今これ眠たいな、とか、パッて分かるじゃないですか。うん、あの力っていうのは、その子育て以外のことが飛ぶ状態にならないと、あの世界って見えないの。うん、だから、その周りが飛ぶように仕組まれてる。なのに、昔はだから子育てに特化して、だから専業主婦やったからそれでよかったけど、今もね、仕事もしながら、家のこともワンオペでしたりとか、ね、各家族でやったり、もお母さんも亡くなってたりっていうのをチーンやってるから、どうしてもその、マルチタスクっていうんですか、あれもこれもこれも全部ママができて当たり前でしょ、みたいな。できるわけがないですよ。うん。なので、どれも中途半端でいいか、今は。うん。どんくらいで戻りますかね、その。ね、正常に戻っていくかなって思う頃にだんだん年取ってくる。骨でいくか、あれ抜けたままですわ。なるね。でもね、私もだから抜けまくるんですよ。よくね、保育園のお弁当作りとか忘れるんですよ。ほんで、保育園に連れて行ったね。お母さん、今日、お弁当ですけど。あー、先生、10分で作って帰ってきます。待っててって言って、うわー、ダッシュで。帰って、ほんでこうやってバーってもう冷凍食品チーンとかしながらやって、これ愛情こもってるかっていうか焦り弁当やなと思いながら作って、すいませんでしたって持っていくんですね。ほんならね、その次の月ぐらいからね、いつもね、前日になったらね、赤字で
明日お弁当ですよって赤字で書いてくれるので赤線引っ張るぐらいのやってくれてフォローしてくれてるんですよ、うん、それでようやく20代30代のママと同じようにあそうや弁当や忘れてたみたいなのができるようになってる、それくらいとろくなってる。でもねそれに対してもうそういう私かわいいって思う、そこにこう落ち込まなくなったんですね。仕事もミスしまくりなんですよ。ちょっと 2,3 日前もライブの日やったみたいで、ね、マークもあれ62歳やからもうボケてきてるしね、私ももうあかんから終わってからなんかいろんな人に待機してたけどライブでしたよね、なかったのかなと思って、ライブだった、はっはっみたいな、そういうこともやらかしてすいませんでした、すいません出しますか、うん、出しましょう。もう引き取ってる、もういけたかな、いけたっぽいね、はい、だよね、オッケー、おいしそう、熱っ、熱いですね、おいしそう、おいしそう、そうだから本当はね、これね、すごい綺麗にね、綺麗にこれが全部こう綺麗にこう包まれるとね、はい、切った時に見栄えするんですけどね、まあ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 、すいません、乗せます、はいはい、よし、ちょっと切ってみましょう、うん、はい、ごめんなさい、これは崩れるのやばい、ほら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 、それっぽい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 、いやでもほんと器用ですよね、サコさん、いや好きなんですよね、好きなんだ、好きなんですよ、うんうん、単なる好きなん、料理が好き、そうそうそう料理が好きで、さっきもねこれ買い物行ってる時にスタッフにね、サコさんいらんものを見ないですぐに帰ってきてくださいよって言われて、うん頑張りますって言われてもうスーパー私一日ずっとこうやってずっとこうやって眺めてるもん、大好きスーパーはい、たらこバージョンです、はい、あっという間に完成です、最後の、あ、はい、はい、たらこバージョンと梅干しバージョンです、かわいいね、うんね、はい、めっちゃ簡単でしょ、簡単でした、うんうんうん、いけます、はい、頑張って優しく叩いて作ってくださいはい、ありがとうございます、はい、完成、はい、もうこれ火も使ってないですし油も一切使ってないですし、うん、本当にレンジだけなので、うん、めちゃくちゃヘルシーです、はい、ぜひぜひ産後痩せたいんだったら、はい、こういう料理の頻度を高め、うん、唐揚げばっかり食べとったらね、あかんからな、はい、うん、唐揚げもええねんけど、たまにねこういうのも作って、うん、はい、まあ、ぜひ、はい、やってみてください、はい、じゃあいろいろ余ったのでこれはもう冷蔵庫にじゃあないないしましょう、 ありがとうございます、じゃあさ、はい、出来上がりました、では早速実食、はい、ではどうぞ召し上がりください、いただきます、はい、どうぞ、いただきます、実食、うん、おいしい、おいしい、これ結構ね、めっちゃ簡単なんだけどちょっと見栄えするんで、こうみんなにすごく気がいいですよね、うんうん、美味しい、美味しいでしょ、はい、はい、じゃあ逆も美味しそう、そうそう、美味しそう、いただきます、子供はな、食べられへんうん、うん、美味しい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 ですよね、うん、うん、そうなんですよ、ぜひほんまに作ってみてください、はい、で今日海苔とかも入れたけど、私ここに、うん、何たくあん挟んでみたりとか、うんうんうん、アクセント、そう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 、うんうん、なんか何入れても結構美味しいかな、美味、うんうん、しい、実はこう紅生姜をちょっとこう、うん、飾ってみたりとか、ネギ振ってポン酢かけてみました、うんうんうん、なんかしかも食べたって感じがします、そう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 、結構、うん、めちゃくちゃあっさりな味じゃない、うん、食べたって、はい、よかった、喜んでもらいました、よかったありがとうございますこれでいい感じに15キロ太った体重が、はい、元に戻っていくといいな頑張ります